女子日本代表バスケ2020東京オリンピックセミファイナル VS フランス第2クォーター徹底解説。この試合は町田選手がオリンピック記録のアシスト数を更新した試合ですね。すごいですよね。オーストラリアの楽しみ方は一つじゃない、ゲダイマイポスタムチャンネルのしんすけです。今回は東京オリンピック日本女子代表バスケのセミファイナルフランス戦第2クォーターを徹底解説していきたいと思います。第1クォーターは14対22で日本が8点ビハインドで終わりました。第2クォーターの頭から一つ一つのプレーを説明していきたいと思います。動画内では一つ一つのプレーを徹底解説していき、いいプレーやミス、個人的に思う選手の魅力などをざっくりご紹介していきますので、ぜひ最後までご視聴お願いいたします。それでは第2クォータースタートです。第2クォーターは女子日本バスケのセットオフェンスから始まりました。これは林選手をフリーにするためにやったセットオフェンスなんですけども、マークをねスイッチされたので赤尾選手のところが空いたので赤尾選手にパスしましたね。先にカットした町田選手がスクリーンを林選手のためにかけます。そして赤尾選手もかけます。ここで赤尾選手についていたフランスの選手が林選手に行きます。赤尾選手のところからビハインドバックで町田選手に出せば町田選手ドノーマークだったんですけどもね、ここで町田選手の悪い癖が出ます。空いているんですが打たないですね。高田選手が中央をカットしてフリーになります。これはナイスカットです。ここでディフェンスの股を抜いてほしかったですね。そしたら高田選手振り返らず右手でレイアップ打ってたんですけどね、フランスのナイスローテにやられてしまいました。宮澤選手のナイスポストアップディフェンスですね。こっからは僕の過去動画のアジアカップの比較動画で出てきたシーンですね。町田選手のファーストブレイクのうまさがよくわかるシーンですね。ここで状況確認をしています。右に林選手がいることを確認しました。実は林選手、左のフランスのディフェンス3人より後ろにいたんですけどね、ここまで来てます。こういう実直に頑張る選手大好きですね。ここで町田選手は林選手を使うことを決めます。そして林選手のために右にスペースを作るために少しずつ左に動いていきます。林選手が追いつけるように少しスピードダウンもします。さらにディフェンダーに気づかれないように林選手の方向は一切見ません。最後はディフェンダーにボールに触れられないようにディフェンダーの足元にバウンズパスを出して林選手の胸にドンピシャのパスを出してフィニッシュです。宮澤選手のファウルです。斜めに入るとファウルですね。ブロッキングファウルになります。これは町田選手のナイスディフェンスです。真正面に入ってバンプしているのでファウルじゃありません。あまりうまくいかなかったんですけど、ラッキーで高田選手がパワードリブルで押し込みました。赤尾選手はバウンスパス出すべきでしたね。最後の高田選手のフィニッシュのセレクションはさすがですね。ファールもらいながら入れてバスケットボールカウントです。林選手のガッツポーズがかっこいいですね。高田選手ナイスヘルプディフェンスですね。グルーダが押してくれたからピョンって前に出ていいディフェンスになりましたね。赤尾選手がよく走って町田選手がそれに完璧に合わせて速攻です。赤尾選手が瞬時にここで方向を右に切り替えてますね。そうすると林選手が左、町田選手真ん中、右に赤穂選手という形になって参戦が綺麗にできます。ここで町田選手が頭を振って状況確認しています。どこにオフェンスがいてどこにディフェンスがいるかを把握して瞬時にファーストブレイクを完成させます。ここで赤穂選手が見えた町田選手は右にスペースを作るために左にずれていきます。赤穂選手の方は一切見ません。バウンスパスで完璧なタイミングで赤穂選手の胸に出します。大きいことはやらなかったけど、これからもっとアジャストして、okay? 相手にプレッシャーさせて、okay? 今フォーコープレッシャー、プレッシャーだけやってるじゃないですか。トラップあんまりいてないじゃないですか。効いてるよ。効いてる。残り8分32秒、21対22で日本1点ビハインドです。赤穂選手ちょっと遅いかな。もう半歩スライドして真正面で
バンプすればチャージ取れたかもしれません。赤尾選手のナイス101ですね。前回の動画で僕が選んだアレン・アイバーソンがやった動きと同じ動きですね。これ左足がピボットフット、右足がジャブステップと言います。ジャブステップが動かせます。まずジャブステップを後方に下げます。それと同時に頭を下げていって前進する力を生み出します。これはもうグルーダ選手を褒めるしかないですね。ターンランドショットでしっかり入れられました。フェイダウェイ気味にも打たれてます。これは赤穂選手リバースレイアップを狙ったと思うんですけど、焦りすぎてボールが手につかなかったですね。林選手がまた最後方からナイスランです。林選手が真ん中を突っ切っていったことによって宮澤選手が綺麗に開きました。林選手が真ん中を突っ切ることによって右にいるフランスのディフェンダーが宮澤選手の方を 100% ケアすることができないんですね。万が一林選手がレイアップ打ってしまう確率もあるので、こういう林選手の動きを英語ではディコイと言います。町田選手もディフェンダーにわからないように林選手か宮澤選手どちらかに出したかわからないようなパスの出し方でしっかり宮澤選手の胸にパスを出しています。素晴らしいタイミングですね。コートの端から端までチームのために走った林選手が僕は一番すごいと思います。スタッツには現れないですけどね、こういうのがすごい日本代表を助けています。高田選手がグルーダーにうまく前を捉えたので素早くファウルしましたね。あのままポストアップで前を取られてしまうとボールを持たれたらすぐ点を入れられてしまうので素早い判断でした。これも宮澤選手ナイスディフェンスですね。今度はフランスが高田選手にミスマッチを狙われたので素早くファウルしました。この町田選手のねドリブルパスフェイクはすごいですね。ギリギリキャリーじゃないとこついてますよね。手のひらが上に向いてないのでね、キャリーではないですね。これは町田選手のシュートの後の林選手のリバウンドはさすがです。スリーポイントだけじゃないですよね。全力でコート端から端に走ってリバウンドも全力でいく林選手は素晴らしいです。ここでショットクロックが鳴りました。Whistle gone here. Well, it looks like a shot clock violation. It ran down for Japan and they couldn't hit the rim with the shot. So that's why down some good defensive play from France to put the pressure on. And we got a 1-point game in. ポストアップからフェイダウェイをグルーダ選手がもう1回狙いますけど、今回は外れました。高田選手もさっき見たのでうまくプレッシャーかけてます。町田選手がとんでもないスピードで突っ込んでいって全員をごぼう抜きします。そして最後赤穂選手に合わせてフィニッシュです。またコーナーで仕掛けます。林選手と宮澤選手が同じマークに行ってしまって空いてしまいましたね。宮澤選手のミスですね。高田選手のミスマッチに散々やられたからもたれそうになったら迷わずファウルします。町田選手の鬼のクロスオーバーからキックオフして高田選手のスリーポイント、素晴らしいですね。これは日本のディフェンスもいいしフランスもうまく攻めたし、ただシュートが最後外れたっていうだけの感じですね。両方ともうまいです。これはさっき入ったのでもう一丁っていう感じですね。悪くないですね。これは結果は高田選手のファウルになってるんですけど、なんか後ろでゴタゴタしてますよね。町田選手と林選手がマークを見失ってますね。それのせいでヘルプに全くいけてないです。これで高田選手がファウル2つになったので交代します。グルーダもここで休憩です。これもいいカットだしパスだったんですけど、高さですね。レイアップ外れちゃいました。赤尾選手がパスをブロック狙って透かしたので完全にノーマックになったんですけど、最後林選手が詰めていって苦しいシュートを打たせました。これは赤尾選手のファウルでもおかしくなかったですね。ラッキーです。町田選手の1本目2本目は本当早いですね。で最後リバースレイアップまで持っていったのはすごいですね。町田選手ナイスディフェンスです。フランスもナイスパスだったんですけどね。最後赤穂選手がプレッシャーが効いたと思います。これさっきのプレーの逆版ですね。今度オコエ選手が走り切ってで宮澤選手に合わしました。
残り2分20秒、36対31で日本リード。大丈夫ですか全員。大丈夫ですか。OK、もう戻ったじゃないですか。これは町田選手のファウルでもおかしくないです。体格差がすごいあるのでならなかった感じもあります。その後にしっかりシュートを打ててるのでアドバンテージ取った確率もあります。これは赤穂選手よく通したね。かなり難しいパス。これはもうフランス悪くないですね。日本のディフェンスも悪くないし、ただちょっと突っ込みすぎかな。町田選手抜いた瞬間にジャンプショット打った方が良かったです。これ宮澤選手ナイスパスですね。フランスの23番のヨハネス選手がなぜか林選手を開けてしまいましたね。これはミスです。そしてすぐにここでヨハネス選手はスリーポイントで自分のミスを取り返します。こういうのがバスケットの面白いところですよね。これ比較動画で高田選手と町田選手コンビがどんだけスクリーンかけるのがうまいか分かるシーンだと思います。かかってないですよね。普通はこんなもんです。高田選手がね、特にスクリーンかけるのが非常にうまいです。これは審判よく見てましたね。踏んでます。これはオコエ選手のローテーションミスですね。ここで5番にオコエ選手行く必要なかったんですね。宮澤選手が中にいたので、あそこでスイッチする必要はないですよね。そこで町田選手が珍しく積極的にシュートを打ちます。3でも良かったんですけどね。Unusual jump shot from her. Doesn't. はい、ということで第2クォーターの徹底解説でした。第1クォーターはリードされましたが、第2クォーターでなんと27対12のランで逆転しました。トランジションからファーストブレイクでこのクォーター圧勝しましたね。このクォーターは本当に林選手が走ったクォーターだと思います。ああいうね、献身的なプレイヤーは僕は本当に好きです。ぜひね、ちびっこは林選手みたいな選手を参考にしてほしいと思います。スタッツにはね、現れない部分であれだけ頑張るっていうのはすごいですね。特に林選手がすごいのは、リバウンドをね、全力で取った後に走ってるんですよね。全力であそこまでリバウンドやってから、全力でコートの端から端まで走るっていうのはすごい疲れるんですよね。凄さっていうのは、他の選手がやってないことを見ると分かってもらえると思います。林選手しかあんなことやってないです。あれすごい疲れますよ。さらに自分が得点取れてないですからね。チームのために走ってるわけですから、チームケミストリーを作るのにめちゃめちゃ大事な選手だっていうことですね。林選手はあれを全力でやる林選手はすごいんだなっていうのが今回の動画で分かってもらえたと思います。宮田選手もディフェンス非常にいい選手なので、スリーポイントばっかり注目されてますけど、宮澤選手のディフェンスはうまいと思います。ローテーションのタイミングとかね、もういいし、ヘルプも行くし、1対1もね、まずほとんど負けないですよね。宮澤選手って本当にうまい選手だと思います。あと町田選手と高田選手のコンビのスクリーンのかけるうまさっていうのがね、非常によく分かってもらえたと思います。結構スイッチさせる率が高いんですよね。2人がかけた時は。あれはね、高田選手が特にスクリーンかけるのうまいんだと思います。2人ともがね、うまくないとあそこまでかからないので、スクリーンのかけ方とか参考になると思います。高田選手はね、しっかり面を取って大きくスタンス取って町田選手のために技術とね、努力がね、見えますよね。あれはね、すごいです。お互いハイレベルなプレーの応酬なので見ていて楽しいですね。面白い試合になっていると思います。他にもいろいろバスケについて動画を投稿していますので、気になる方はチャンネル登録、高評価、よかったら他の動画のチェックもよろしくお願いします。また私たちポッサムチャンネル、Twitter、Instagram、ホームページもやっていますので、説明欄からフォローお待ちしております。次回は後半の第3クォーターを上げる予定です。それではまた次回の動画でお会いしましょう。それじゃあねー、バイバイ。